いやー、金恋してる人はです。今日は新数学演習古い方を解いてみましょう。じゃあこれね。この問題、10の9番、定数 h に対して fx が0から hx まで t コサイン t dt 引く0から h までサイン t dt コサイン t dt とする。括弧 h、h が0を引く2パー未満の時、f シータが0となる。シータは回復間01でただ一つ存在することを示す。括弧2。括弧で定まるシータは h の関数と考えて、h が0に近づくとき、シータはどのような値に近づくかという問題ね。はい、10の9番で、はい。10の9番、まず、括弧1、f ダッシュ x というのは、h かける xh かける、コサイン xh は0より大きい。ただし、x が0以上1万であり、もう一つ書いとこう。h が0以上2パー未満であり、F0 というのはマイナス0から h までのサイン t、dt、サイン t、コサイン t、dt だが当然これは0であり、F1 イコール、0から h までの、t 引くサイン t のコサイン t、dt というのは、この中身は0だから、0大きいから、これは0大きい。0大きいなので、なぜかといったら t はサイン t を大きく、コサイン t も0大きいからですね。なので、大の通り。大は成立。間にありますもんね。大は成立。括弧に、0イコール F シータイコール、0から、シータ H、t コサイン t dt 引く、0から h までのサイン t コサイン t dt イコール、t サイン t 0からシータ h まで引く、0からシータ h までの、サイン t で、dt 引くことの0から h までの2分の1サイン 2t dt だから、ということで、シータ h のサインシータ h、シータ h 引くプラスコサイン t の0からシータ h まで引くことの、プラスしちゃいますが、4分の1のコサイン 2t0 から h までイコールは、シータ h サインシータ h、プラス1引くコサインシータ h、プラス4分の1コサイン 2t 引く1ですか。あれちょっと待って、本当か本当かなこれ。まあいいや、いいですね。イコール、シータ h サインシータ h、プラス2サイン2分のシータ、そうか、まあいいや。2分のシータ h 引く、2分の1サイン事乗 t となるか。となるということは、サイン、シータ H です。ここ H です。H ですね。H ですから、
だから、だからシータ H サインシータ、ちょっと待って、合ってんのかな。これ、ここ違いますね。ここ逆でした。コサインシータ H-1 でした。ということで、ここマイナスです。ここマイナスです。ここマイナス。引くことの2サイン2分のシータ H イコール2分の1サイン事乗 H だから、ということで、シータ H 事乗の、シータ H サインシータ H、そうだ、マイナスだ。サイン事乗2分のシータ H、というのは、シータ事乗分の1かける2分の1かけ H 分のサイン H のカッコサイン H のカッコ事乗です。となりますから、ということで、さらに変形すれば、シータ H 分のサインシータ H、引くことは2分の1、2分のシータ H 事乗分のごめんなさい、ちょっと待って。ここ間違えた。2分のシータ H 分のサイン2分のシータ H カッコ事乗イコールが、シータ事乗分の1かけ2分の1かけ H 分のサイン H 事乗だからということだから、シータというのは、ルート2分の1、H 分のサイン H の事乗を、シータ H サインカッコシータ H 引くこと2分の1、2分のシータ H 分のサイン2分のシータ H のこれは事乗です。事乗ですから、ここでH0 の時、シータ H、ごめんなさい、シータ H が0で、2分のシータ H も0より、この丸1というのは、ルートすることの、2分の1かけ1事乗を1引く2分の1かけ1事乗で割ったものです。ということは、これは1なので、この式は1なので、1に収束する。1に近づくとなります。こうなりました。1に近づきます。カッコ1は F'X が0大きいと、F0 が0小さい、F1 が0大きいだからこれで成立。カッコには、カッコは実際に計算してみると、こういう式が成り立つので、直電値計算1に近づく。H 分の 3H が1に収束するとか使えばこれ出ます。こんな感じです。9分30秒ぐらい取りましたが、10の9番、こいつですね、こいつ。10の9番、どうかな ?10 の9番は C の30分問題ね。10の9番、カッコ1が、まず F'X は H かけ XH かけコサイン HX は正です。はい、これ問題だよね。
であり、F0 は0小さい、当然ですね、当然ですね、この層。F1 が、0から1まで t-sin t、cosint が dt だが0大きいです。これも正しいね。こいつも正しいよね。これも正しいね。だから代が成り立つ上昇期。はい、問題ないです。カッコに問題ないです。カッコ1はこんな感じです。カッコ2番。カッコに計算してますかF シータはシータ1、サインシータ1プラスコサインシータ1引く、シータ1引く1プラス4分のコサイン2、2h 引く1。ちょっとごめんなさい。ここね、ちょっとまあ、イージーミスだけど、ここ H ですから、まあ、ここで修正してるけど、H だから注意ね。もうここ合ってるの、ここ H と T が間違えたけど。で、だから、ここの式注目、シータじゃ2分の 1h かけ H 分の 3h 事乗を何で分かったかと、シータ1分の3シータ1引く2分の1、カッコの2分のシータ1分のサイン2分のシータ1、カッコというのは、カッコという事乗で割る。どうですか、合ってますか、シータ合ってます。はい。だから極限値を出すと1になりますと。はい。よし、OK。1です。はい。1です。問題なかった。よし。ちょっとここ H と T で勘違いしたら、まあ大丈夫です。問題ないでしょ。問題ないです。はい。問題ないです。はい。カッコ2番、カッコ2番、計算しました。カッコに他にやるには、不等式で挟み込むって手順もあります。まあいいや、こんな感じもあります。じゃあ、はい。よし、解けました。よし、OK。10の9番解けました。よし、OK。じゃあまたね。バイバイ。